きです。今日はですね、おかっぱみゆきの大好きな芸人さんに来てもらってるんです。そうでね、なんと YouTube でコラボできることになりました。嬉しい。ちょっとずらずれた。今日はですね、そのドラゴンボール芸人になりたいっていう私の野望があるんですけど、それを叶えるためにちょっとね、そのゲストさんにいろいろご指導いただこうかなと思いまして、お呼び出しました。それではご登場いただきましょう。昆布ちゃんでーす。戦闘力たったの5組。ゴミ名。5? 昆布ちゃんじゃないだろう。あ、ラディッツ。ラディッツだ。今日はラディッツをゲストにお迎えしていろいろ教えていただこうと思います。なんかこれがずっとさ、頭にこれついてたんだけど。知るか。何の話だ貴様。おかっぱチャンネル、よろしくお願いします。よろしく。ようこそお越しくださいました。なんかスカウターにね、連絡があり、スカウターにね、あ、なんか一緒に芸人になんかなりたいだのなんとか言ってるらしいな貴様。そうなんです。私ドラゴンボールをまあよくね家で見てるんですけど、それとねつながりで YouTube でドラゴンボール芸人の存在を知ったんです。ああ、まあよくあるパターンだな。あ、よくあるんだこれ。よくあるな。そうか。でそれでブルマがいないっていう話に家族でなりまして、でなってよって家族から。誰だ今のは。誰だ、なってよっていうの。ダーリンです。あ、ダーリンが。ヤムチャかな。ヤムチャ、ベジータかな。ベジータか。そうですね。誰だってよって言われて、あ、わかったって言っちゃったんですよ。もうこれはなるしかなくて。私なるしかなくて、なりたい、なりたい、すごいなりたい、すごいなりたいです。おかっぱチャンネル、家でちょいちょい練習してみたんですよ。なるほどな。 YouTube 見ながら。そう、あとはまあ DVD 家にあるので、あるやつ再生したりとかして、練習してるんですけど。あ、ブルマを。そう、ブルマを絶望的に似てなくて、どうしたもんかと思って。ちょっといいか、座っていい？あ、もちろん。どうぞどうぞ。おかっぱチャンネル、今日はね、ほんといろいろ聞きたいことがあって。なるほどな。だからどうやったら DB 芸人になれるのかっていうのを。そう、私のね、記憶違いかなと思ったんですけど、アメーバ運動に1時間5000円で出張昆布ちゃんやってくれるみたいなサービス書いてなかったでしたっけ。多分俺の記憶が正しければたったの5、6年前ぐらいかな多分。その時になんかで事務所に入ってた時かな。その時にやったすごい昔のやつかもしれないな。その時の昔のなんかを発見して、まあ、貴様が連絡してきた。スカウターにね連絡したんですよ。だからまあ本当はやってないんだけど、まあいいかなと思って。こういうのも特例で。特例で。ちょっとこれラディッツさんにね、あのコンブちゃんのこと聞くのはちょっとあれなんですけど、今後この YouTube 見て、あ、コンブちゃんこれ1時間5000円出せば来てくれるのみたいなことになっちゃったらどうします。じゃあ1時間5000円はね、人にまあその条件によるけど。条件、1時間5000円ではやってないんだけど。例えばそれ営業とかになったら10倍以上するから。じゃあ今日すごいってこと。いや多分 YouTube のコラボだから、まあ別に例えば芸人同士だったらその金額とかなしで。後輩、俺も別にね、お金もらわず出るし、芸人同士だったらそういうの普通なんだけど、よくわかんないやつが、いやまだほらなんかタレントみたいなやってるとか言うし、一般人だったら多分やってない。ああ、なるほどね。まあ条件付きでってことか。なるほどなるほど、タレントやっててよかったな。おかっぱチャンネル、一般人だとちょっと難しいか。でも一般人、まあまあ一般人メンタルかもしれないぐらいの嬉しさです。そう、本物いると思って。ラディッツ、なんでちょっとタレントやってるのに、こうなんか物をこうやっていろいろやってる時に、わあすごいとかって言ってた。言ってた。なんだなんだ。言ってた言ってた。まあ DB 芸人になったとしたら、いちいちも楽屋でそんなばっかだからな。みんながいっぱい見れるってことでしょ。いや、それはそうだ。幸せ。いやいやいや。天国だ。あのちょっとまあこう DB 芸人になるにはその感情捨てなきゃいけないから。どういうメンタルでいけばいいんですか。じゃあ私は。いや、メンタルっていうか、でまずそもそもなんだけど。はい。おかっぱチャンネル、まあ、DB 芸人になりたいっていう人すごいなんかよくいるんだけど。そうなんですね。すごいよね、自分もなりたいみたいな、一般人とか。お前芸人じゃねえだろってまずそもそも。芸人であることが最低条件ですか。それそうだな。DB 芸人って言ってるから。そうかそうか。これから芸人になる
になるっていうのはどうですか。あ、オッケー。オッケー。もうじゃあいけるいけるいける。うん、でちなみにあのリカパン。うんうん、パンちゃん。あれもほぼ芸人じゃない時に動画上げて、ほぼ加わってるし。へえ。そういう場合もあるから。ただやつの場合は30秒ぐらいのなんかネタっぽいものをなんか動画に上げてて、やっぱりネタじゃないかな。なるほど、ネタか。ネタ、見た目、声、知識で、そのキャラとしてのある程度の立ち回り、あとなんかこう何かしらの発信力みたいなパワーっていうか、どれかが長けてたらいけると思う。全部じゃなくてもどれかがいけてれば、例えば知識持ってなきゃいけないんだけど、うん、まあ、ドドリアはまあそのね、相手騒がしいという、うんうん、今頃しかパワーあんだけど、うん、ドラゴンボール何も知らないとか、だけど DB 芸人としてあえてやってるっていう、そのお笑いのパワーで、なるほど、カバーじゃないけど、なるほどなるほど、うん、そっか、すごい、そういうグイッと持っていくこともできるんですね。うん、いいなぁ、それ芸人さんすごい、なんかじゃあ元々のねポテンシャルがあるってことですよね。私何ができるんだろうで何ができるんだろうって言ってるのに DB 芸人になりたいっていうのをどうかと思うんだけどな、だから自分はアピールポイントあるか、自分はこれすごいっていう。あ、天才。え、天才です。天才、すげえ天才おう、まず、おかっぱチャンネル、歌がすごい歌います。おう、でもブルマは歌あんま、まあまあ関係ない気もするけど、歌でしょ。でデザインもできます。おう、あの印刷物もできるし、ウェブ関係のデザインもできるし、あとまあ物作るのが得意。おう、ブルマじゃないか。おう、ブルマじゃん。いや本物のブルマっぽくなくても、おうおうおう、いやすごいすごいんだけど、おうおうおう、ものすごいんだけど能力として、おうおうおう、DB 芸人としてまたちょっと別の 裏方なんじゃないかっていう。裏小道具さんとか、裏方として逆に、なるほど、すごいワンチャン俺あるのって。えー、マジっすか。おかっぱチャンネル、例えば、おうおう、栽培マン、あ、はいはいはい、あれやらされてんだけど、自分じゃない。なんか工作作るのが得意で、背ちっちゃいし、で栽培マンやれと。で、衣装も知らないのに作って。あ、知らないのに、なんかいろいろありますね。で、なんかちょっと今、舞台のちょっと小道具係じゃないけど、でも舞台にも出てるみたいな、栽培マンポジションで、ワンチャンあるような気がする。あ、本当ですか。うん、めっちゃ得意、いろいろものづくりも。うん、そっか。あと私、天才なポイント、あと可愛い。かわいい。かわいい。おう、ブルマも自分のことかわいい美人って言ってるし、そのメンタルが近い。ああ、近い。近いし、かわいいし天才だから、まあもういいんじゃないですか。うん。いけてると思う。ちなみにそのブルマのその声というか、それはどうなの、その、鶴、まあ、ひろみさんバージョンというかね。おかっぱチャンネル。家で、こう、ヘッドフォンつけながら、YouTube を見て、鶴ひろみさんが喋った声を、それを真似して喋ってるんです。だから家族は私の声しか聞こえてないのに、でもブルマの真似してるってことはセリフでわかるわけですね。振り返ったら大爆笑。全然似てなくて。似てなくて。そう。もう完全に自分だよねみたいな感じで言われます。なるほど。そう。そこがね、結構ネックで。ここでね、ちょっとラリッツに聞きたいんですけど、おかっぱチャンネル。どうやって練習すると、まあ、うまくなりやすいかなっていうところを。練習方法。なるほどね。うん、ね。ちなみに歌ってどうなの？歌の練習方法ってどうなんだろう？ちなみに。歌はこれすごく深い話になってくるんですけど、そう、楽しくてずっと歌ってるから、うん、練習しているメンタルではない。ああ、楽しさでやってるみたいな。そうですそうです。で、終わったらもうすごい上手くなってる。歌い終わったらすごく新曲とかでも上手に歌えるようになってるから。です。おう、誰か上手い人の参考にするとか。上手い人の参考。すっごく真似します、その人の歌い方を。おうおうおう、そんな感じ。そんな感じ。それに近いと。何回も何回も楽しんじゃえばいいんだ。楽しむのと、喉を、喉をコントロールするんだけど。コントロール。コントロール。コントロール。おかっぱチャンネル、まあ、例えば、高いところに出したい、はい、低いところに出したいっていうのは、まず調整できるかどうか、はい、自由に。低音、高音をなんかこう
自分で喉で、あーっていうのとか、あーっていうのとか、うん、まずそれをコントロールして、それが高い、低いで、例えば俺の声だったら、あーっていう、あーっとか、高い、高い、低いっていうのがあって、さらに声を変えることによって、それができるかどうかっていう。あーっていう声を、あーこの子、あーっていうのと、っていうこの下のと上のっていう、この声を変えて、っていうのを数多くやれるかどうか。なるほど、こっちとこっちは得意だな、低音高音は。で声を変えてそこでパッてそのそこに出せるのと、あとその声優さんの声と自分の出す声をぴったり合わせられるかどうかっていう、キャップを埋めるみたいな。うん、それは自分が喋ってるやつ録音してとか、うん、そういう感じですか。もうひたすら練習、ひたすら練習だけど、できる人は多分そんないないかもしれないな。じゃあできるようになれば、うん、数パーセントになれるってことですよね。うん、BB 芸人になれるってことですよね。じゃあやります私。やります。練習します。おかっぱチャンネル。ブルマ以外で。ブルマ以外。なんか今できるモノマネみたいな。あ、できる。おなり。盛りの猫。おお。盛りの猫。すごいね、私これがめちゃくちゃ自信あるんです。盛りの猫のモノマネ、盛りの時期これをやると猫が私に寄ってきます。それではお聞きください。おかっぱビューティーで盛りの猫。どうですか、上手でしょ。分かった、今ので言うとあのね、要は何ですか。おかっぱチャンネル。ネタの話になると、盛りの猫がいけないね。なんで？それを、好きですよ、盛りの猫。いや、盛りの猫ってやっても、まあ、盛り、なんか下ネタみたいになるし。あ、そっか。盛りって下ネタなんだ。盛りの猫はね、ちょっとなんか、盛ってるわけだろ。今知りました。下ネタって。下ネタみたいな。そっちに寄っちゃうわけ。あ。じゃなくて、例えば今だと、トトロの猫バスだったら、成立するわけ。声一緒だから今。猫バスこんな感じだったっけ。そうそうそう。おお、なるほど。それでいいの。それでお題つけちゃえばいい。お題。うん。なんかトトロを迎えに来た時の猫バスとかってやって、それやるとネタっぽくなるだろ。なるほどなるほどなるほど。すごい細かいところでそんな触んねえよみたいなことやってきたんだ。うん。なるほど。タイトルとその声で、盛りの猫とトトロの猫バスだったら、どっちポップかっつったら。確かに。トトロだろ。こういうこと。おかっぱチャンネル。声はもう今いけてんのに。でもモノマネも一緒で、出せる声は俺が見つけたとしても、自分でそこに気づいてないとか。ああ、なるほどなるほどなるほど。いろんな声多分出せると思うんだけど、それはその何の声なのか自分で分かってない。なるほど、もともと持ってるものを生かすってことですね。あ、そうそうそう。でも、ダディッツさん、これこのままいくと私、猫バス芸人になっちゃいますよ。猫バス芸人。やだ。やだやだやだ。いいだろ、猫の格好で。猫バス。いや、ちょっと違う。やりたいことと違う、ちょっと。じゃあ、トトロ芸人ですね。トトロ。BB 芸人になりたいんですって。BB。そう、あの、家族もすごいドラゴンボール好きだから、期待がかかってるわけですよ、私の動画に。では何？おかっぱチャンネル。まあ、俺の動画の方でね。そう。ドラゴンボールどれぐらい好きなのかっていうのを、ちょっとまあ、クイズみたいなの出して。はい。もう最低限の。難しいの出さないから。OK。これは分かんないと厳しいぞっていう。へぇー。やつをちょっと俺の動画で、まあ、簡単なクイズを出したいんで。うんうん、はい。緊張するなよ、ね。すごい簡単なやつ。おー、いけるかな、ちょっと。ちなみに、はい、ドラゴンボール、うん、カカロットの、うん、あの、じっちゃんの方に、何心中か分かる、うん、通心中。ああ、正解。おー、イエイエイ。あ、もう大丈夫。その大丈夫大丈夫、よかった。それぐらいのやつから出していく。コミック3巻までしか読んでないですけど。あの、栽培マンそれ分かんないから。あー、そっか、アニメって。ちょっと、わー。出していくんで。はい。はい、俺の動画もね。ぜひご覧ください。本部チャンネルの方でやります。うん。おかっぱチャンネル。ということで、今日は昆布さんにお越しいただきまして、ドラゴンボール芸人になるコツを教えていただきました。お楽しみいただけましたでしょうか。もしまだチャンネル登録してない方いらっしゃいましたら、この機会にチャンネル登録よろしくね。うん。昆布ちゃん、ありがとうございました。おう。またねー。